地で車を買いたいという声をいただいてます。長期滞在されている方なんですけども、自動車を買いたい、あと洋服とかですね、服、コンドミニアム、まあ、大きいものだとコンドミニアムを買いたいということなんですけども、まあ、あのコンドミニアムとか車とか、まあ、その結構損したくない、あの金額が大きいので特に慎重になっている方についてはあのご相談いただければ、あの僕の方で地元でしっかりやってですね、ビジネス長く実績があってですね、信頼できる人を紹介できますので、まあ、ご相談いただければと思うんですけど、まあ、服とかはですね、まあ、フィリピンはですね、ちょっとあの世界でもトップ3くらいにですね、背が低い人種なんですよね。なので、男性も低い人が多くて、例えば僕の T シャツ買うと、L で買ってもですね、まあ、S サイズぐらいの感じだったりとかっていうこともあるので、まあ、ちょっと買うときに気をつけた方がいいかなと思います。サイズを見るってことですね。まあ、車とかコンドミニアムはもちろんもっと慎重にというところです。あと、収入で生活したいですというご相談ですね。